たてしのプログラミングの姫野です。この動画では、見込みエンジニアの仕事が難しい有酸線ということで、紹介していきたいと思います。ちょっと軽く私についてですけども、新卒で計測機器のメーカーに入って組み込みエンジニアを10年やってきました。なんですけど、就職して初めて、そのプログラミングとか電気のことを勉強する感じだったんで、まあ、最初は本当にきつかったです。そこら辺も踏まえて紹介していきます。まず一つ目が、使う言語が C 言語か C プラプラで、まあ難しいです。今時の言語って表面的なとこだけサラサラっと書けばっていう感じですけど、C と C プラプラは書き方が厳しくて、頭の中にこのメモリ空間とかアドレスの知識がないと、どういう動きしてるのかわかんなくてつまずくっていうのがあります。配列も、実はその配列が入った先頭のポインターを返してるんですけど、このアドレスっていう概念がないと思わぬとこでつまずいたりするっていうのはあります。例えば JavaScript とかだと、レッド変数名でやると、そのレッドっていうのが型推論、コード側がこういう式を書いてれば文字列型だろうとか数値型だろうとかってやってくれるんですけど、C とか C プラプラは自分でこれはイント型です、アンサインドロング型ですって自分で決めてやんないとうまく動かないですね。例えばイントとフロートのそれぞれ別のその変数を掛け合わせた時に結果はどうなるんだとかってここら辺も気にしとかないと思わぬ演算結果になるとか、代入のイコールと比較のイコールイコール、これも間違いやすくてつまずくポイントだったりもしますよね。あと、ROM の中にあるメモリ領域とか、コンパイルするときに最適化がかかって、コードにはあるんだけど、実際の処理されないとかっていうこともあったりするんで、それの最適化をしないとかっていうテクニックとかですね。で、あと、組み込みの業界的、たくさんものを作って一気にバッともう流通させるんで、かなり品質要求が高いですね。何かバグを仕込んだまま何万台何十万台とこうブワーッと製造したの、発覚した時は全品回収して全部ソースコードを書き換えて、なんか検査し直してとかってなる可能性がある、わけじゃないですか。ものすごい費用と時間がかかって、もう会社に迷惑かかっちゃうんで、もう絶対それは起こんないようにっていうことで品質要求はかなり高め。いや、これはいろんな品質関係の部署の人とかとやり合って、ちゃんとここにバグがないかとかっていうのを全部検証した上でものは出ていくと思うんで、まあ、最初のうちにこれはビビんなくてもいいと思いますけど、まあ、こういうことも見られます。最近はそのバグがあったとしても、IoT 化進んでてネットワークにつながってたりすると、ROM の自動更新とかも無線通信で回るんで、最近は昔ほど大ごとにはならないけど、ものによっては大変なことになるっていうことはまあありますね。で、組み込みエンジニアは、ハードウェアの知識が必要になります。実装した ROM にプログラム書いて動かすってなった場合、繋がってる回路もわからないと動作が正しいのが結局わかんなくて、回路図見ながら自分でオシロスコープとかで波形見ながら、その上でソフトウェアをデバッグしとかっていう形に最終的にはなります。まあこれもやっていくうちに何とかするしかない。この三つですかね。難しいポイントとしては C とか C++ を使います。品質要求が高めで最後にハードウェアの知識が必要と、おまけで最近はネットワークの知識も必要という感じですね。なので、できれば新卒でメーカーに入ってもらうのが、組み込みエンジニアになるには一番いいパターンだと思います。未経験で組み込みやるっていうのはもうほぼほぼ無理なので、新卒で組み込みやって、ある程度キャリア積んでから転職なり、移動するなりするのが王道ですよね。だからこそ、業界に入ってくる人が少ないっていうのもありますよね。ウェブ系だと、まあ、いろいろ学習できる環境はあるのに、組み込みってなんか閉じた世界になってて、外からの人が難しいとかなんとか言われて入ってくるのが億劫になりますよね。プログラミングスクールとかから学んで、そこから斡旋されたどっかの会社でちょっと過酷な労働を数年やってメーカーに転職するっていうのが未経験からのパターンになると思いますけど、
まあいいんですけどね、なんか学べるサービスとかってないですよね。誰かに教わないと組み込みを自力で始めるっていうのは相当難しい気がしますよね。そういう学べるサービスとかあれば教えてもらえると嬉しいです。簡単ですが、組み込みエンジニア難しいと言われる理由について解説してみました。何かありましたらコメントをいただけるとありがたいです。この動画はこれで終わります。ありがとうございました。